こちらは昭和23年に私の祖母が建てた建物だと言われておりまして、その祖母というのは大変やはりお茶の好きな人でして、私にも小さい時からお茶を習わせて言うこと聞く間はちゃんといたしておりましたんで、この建物に対する思いというのは私は特別だと思います。そしてこれを後の方にお伝えするというのも私の役目の一つだと考えております。この都心の中でこのような施設があるというのは皆さん大変珍しいとおっしゃってくださるので、多くの方に経験していただいてお楽しみいただければと思います。静かに時を過ごすっていうことがなかなか読書もそうですし、お茶にしてもそういう時間がだんだん削られている時代ですけれども、それをもう一度皆さんがここの場所でゆっくり味わっていただければなと思っております。茶室というのは私たちは庭のことを露地というんですけれども、露地と茶室は切り離せないんですね。ですからその露地から見た茶室、茶室から見た露地っていうその眺めが私は好きです。ですからどの部屋もそれぞれ違う表情を持った露地が見えますんで、あるところでは竹梅がありましたり、あるところでは丸い窓から緑がパーッと見えたりしますので、そういうところがやっぱり素敵で、ビルの中のお茶室では味わえない素晴らしさで、自慢でもあります。長唄の三味線のその特徴として、バチ音がパンパンバチが革に当たって革の叩く音が聞こえるんですよ。それは打楽器的な要素もね、長唄はあるんですけども、鬼絵っていうのはその三味線の京口っていって銅があって、その銅の枠があるんですけど、そこの枠のとこ京口っていうんですよ。でそこのギリギリのとこで弾くんです。でそこで弾くとどういうことになるかって、ガンガン弾くとどうなるかっていうと、バチが象牙なので先が欠けてっちゃうんです。木なので、革じゃなくてね。ですので長唄のようには弾けないんですよ。それだから当て方も優しく当てる。それのもで音色も優しい音色になってくるんです。結局ライブっていうのはなんて言うんでしょうね、その空気感っていうのが伝わってきますよね。それに電気を通しちゃうとまた音って変わってくると思うんですよ。だから生の音っていうのはやっぱりライブだと思うんですね。音よかったわとかね、そういうのって多分お上手な方はいらっしゃると思うんですけども、ライブで聴いたらもっと素晴らしいんじゃないかしら。私も一人で弾くっていう、チャレンジしていきたいと思います。それで今回、三つ折れ楽器なんですけれども、その組み立てるところ、それをお見せしたいと思います。結構皆さん楽器がああいうふうに折れるっていうことを知らない方が多いので、楽器を全部バラバラにして皆さんの近くでお見せしたいと思いますので、楽しみにしていてください。このところ舞踊のどちらかというとリズムにおいては楽器だけの作品を踊ることも多かったんですけれども、このところ自分が言葉、浄瑠璃とか歌詞とかって言われますけれども、そちらの方に少し気持ちがいきまして、リズムとかメロディーに乗っかって語られる歌われる言葉の面白さを鐘の岬は表現ができるのではないかなというふうに感じております。やっぱりある意味思ってもみない方向からのなんて言うんでしょうかね、言葉に対しての気持ちとか、やっぱり
いろいろ一人で考えを巡らせていてもやっぱ限りがありますよね。だからいろんな方と混じり合うっていうことは自分の視点がね増えることなので、本当にこういう機会はありがたい機会だと思っています。びっくりさせてもらえるようなお考えが伺えるんではないかと楽しみにしています。こちらの先代の宗野先生に教えていただいた昔の習い方っていうのは時間もかかるかもしれないけれども、でももう一つ増える、自分が何か順番だけじゃなくてその意味とか、それから意味までその言葉では習わなかったですけど、先生がなさってる所作を拝見して、こういうの綺麗な動きなんだなとかって、先ほどの話に戻りますが、新しい視座をもらえるっていうことにおいては本当に豊かな学びの時代だったなっていうふうに、そんなことを思い出しました。基本ヨーロッパ、ロシア、アメリカ含めてですけれども、この朗読っていうのは、習慣としてねすごく根付いてるんですね。例えば有名なところではドストエフスキーはやっぱり文学カフェで定期的に出演して自作を読む。でドストエフスキーの作品っていうのは会話が多いので、声色変えながらですね、おっさんが女性の声色を使って読んだりとかっていうような芸があって、それなりのその朗読の達者な人だったらしいですね。もちろん着愛自体がそれこそそういう規制の差なくね、ジャンルの差なくね、身分の差なくね、誰とでも出会えるっていう、そういうかなりラディカルな空間として用いられてきたわけなんでね、そこではなるだけこれまでにほとんど付き合いがなかったようなタイプの人と出会うと。ある意味原点への回帰でしょうね。なぜかっていうと伝統芸能のこの発表の場として寄席っていうのがある。そこは落語だったり講談だったりするんですが、明治期のある時期からはですね、政治的な演説、それも寄席で行うようになったんですよ。またね、イギリス人の、日本語が達者な快楽亭ブラックなんていう人がいるんですが、この人なんかはもうディケンズのね小説を読んでいて、でその内容を日本語で話して聞かせるというようなことを寄席でやってたっていうんですね。だからその感覚にちょっと近いのかなと。ただこういうお座敷芸の一つとしての朗読なんていうことはあんまり前例がないので、ある意味そのスタイルっていうのを、自分で作れるっていうか、島田流とかねだからその楽しみっていうかね、野心っていうのをちょっと効果的に発揮できればと思っております。何か新しいことが始まる時っていうのはもうさりげなく始まるんですね。ですからどうぞその場にお立ち会いください。皆様に、この私はお茶を通して季節のこの日本の素晴らしさをお伝えできればよろしいかと存じます。でこの度はですね、私は畳の上で、流麗ではなくて畳の上で点前をさせていただきます。ただですね、お見足のなかなか長時間お座りになるの難しい方もいらっしゃるかと存じますので、お椅子もご用意いたしますので、お気持ちはお気軽にワクワクとお越しいただければよろしいかと存じます。皆様のご来場お待ちしております。ありがとうございます。でなかなか普段間近に見るっていうことは、踊りもそうですけれども演奏も、それからお話しくださる島田先生や日置先生というのもそんなにそばでお話を伺うっていうことはないと思うので、そのまずは生の面白さをお楽しみいただけるかなと
あとはこの大橋茶寮という特別な場所、私どもも非常に緊張をしますが、しかしそれを上回るほどの包容力のある場所のようにも感じております。その空間の面白さも楽しんでいただければなと思います。